アンミカは若い頃に貧困状態であり、歯の矯正を自分で試みたり、鼻を骨折しても病院に行けず、自ら手当てした。スパイと交際で有名な彼女だが、お前なんかイノシシに食べられろ、と言われたり、冬の山にドライブ中に捨てられたり、浮気されて泣いている最中に、車で轢かれそうな男と交際したこともある。通販番組で1日2億円の売り上げを達成した彼女は、物事の良い面を見つけるのが得意である。千鳥のノブがタオルを褒めると、ノータイムで白手に200色あんねん、と答え、松本人志をうならせた。白手に200色あんねんがブームとなった。別の番組では、あのちゃんが、黒はさすがに1色ですよね、と尋ねると、黒は300色ある、と答え、現場を爆笑させた。相席食堂に出演した際、もらったお土産が4つで縁起が悪いと思われたが、彼女は非常に早い幸せの牛ですよとフォローし、井上屋のカウンターを披露した。